地名の由来となったサガンの高台、エルモロ。2006年撮影。エルモロはアメリカ合衆国ニューメキシコ州北西部のシボラ郡にある未編入地域のコミュニティ。風景の美しさで知られるハイウェイ53号線沿いに位置しており、北東に位置するニューメキシコ州のグランツから38マイル、北西に位置するギャラップから55マイルのところにある。エルモロという地名は、 集落近くにある砂岩の高台を指す言葉として、スペイン人のコンキスタドールたちが突出した高台という意味で用い始めた。インディアンのズニ族は岩に文字が書かれた場所を意味するアツイナと呼んでおり、英語話者のアメリカ人はインスクリプションロックと称してきた。エルモロの集落から西へ、かつてのプエブロの交易路であるズニアコマド 別名エンシェント、A、へと並走するハイウェイ53号線に沿って1.5マイルほど進んだところにエルモロ国定公園がある。エルモロは芸術家のコミュニティであり、エルモロ地域芸術協会があり、さらにアートギャラリーや公益所見、コーヒーショップ、カフェ、キャンピングカーの駐車場、キャンプ場、資料、種苗店、古物委託販売店、ヒーリングアーツセンターがある。 エルモロは、東は、エルマルパイス国定公園、西はラマー、北は、ズニ山脈、南は、キャンディキッチンに至る、およそ1000平方マイル以上の広大な領域に、居住する、多彩な分野の芸術家、入植者、その他の人々が交わる場所となっている。ありがとうございます。